私たちも夢を見るのよ。人間と同じように夢を見ることで楽しかったことや嫌なことを整理して脳を休ませてるのよ。夢を見ることで耳が動いたり、足がピクピクしたり、尻尾を動かしたり、寝言を言ったり。私たちが寝てるときは優しく見守ってね。でもいつもと様子が違う感じがしたり、いびきや苦しそうな声を出したりしてたら病院に連れて行ってね。日付、時間、回数をメモして動画を撮って先生に見せてね。頼りにしてるわよ。